はあ、今日の仕事も疲れたな。わしも年を取って仕事が大変になってきた。そろそろ跡継ぎを探さねば。いや、しかし、この子たちは。捨て子か。かわいそうに。最近は食料が極端に減っているそうだな。そのせいでこうやって育てられなくなった捨て子が多いと聞く。残念だが、こんなところに人などはほとんど通らないだろうな。しょうがない、わしが育ててやるか。しかしな、この人斬り朝右衛門に拾われるとは。君たちもなんとも数奇な運命を背負った子供たちだ。さあ来いケドロ。ほっ、ドリャーほっ、ほっ、チャンバラショット、チャンバラショット、チャンバラショット、ただいま。ん、お前たち稽古に励んでいるな。お父さんお帰りなさい。ねえ、聞いて聞いて、俺さ今日でめちゃくちゃ強くなったんだよ。いいことだ。いや、それにしてもお父さん、毎日町まで何しに行ってんの？何しにって、それはもちろん仕事だよ。お前たち二人を食べさせていかなきゃいけないからな。そっか。いや、俺たちお母さんいないからお父さん一人で稼がなきゃだもんね。そうだな。まあでも二人が食べていけるぐらいには俺一人で稼げているから大丈夫だぞ。でもさ、お父さんって何の仕事してんの？ああ、それはだな、刀を使った仕事だ。刀を使った仕事？もっと詳しく知りたいんだけど。え、なんかさ、それ刀を磨く刀鍛冶職人とか、おそれともなんか将軍様を守る偉い仕事とか。確かにかっこいい。お父さん強いもんね。まあまあまあ、わしの仕事の話はいいだろう。そんなことより修行に行くぞ。教えてよ。いつもパパ仕事のことはぐらかすじゃん。ああ、分かったよ。じゃあお前たちが俺に刀で勝てたら教えてやろう。いや、ちょっと待って、そんなの一生無理じゃん。絶対勝てないんだけど。じゃあたくさん修行して強くなってやるしかねえよ。やるぞ。勝てると思ってんの、キャタロ。頑張って勝つしかないんだよ。頑張るか。行こう行こう。よし、今日の修行はここまで。うわあ、今日も疲れた。お父さん強すぎだろ。それじゃあわしは仕事があるから、お前たちは先に家に帰っているといい。くれぐれもわしがいない時に町には行かないようにな。ああ、もう分かってるって。よーし、じゃあケナタロ帰ろうぜ。疲れた。ああ、帰ろう帰ろう帰ろう。ああ、夜ご飯食べたいな。ドドルンドルン。ふぅ、今日の指導も疲れたな。にしてもあの子たちの剣の技術は素晴らしいな。今すぐにでも処刑人の仕事に就けるほどの実力だ。いずれあの子たちは私の後を継ぐことになるのだろうか。ねえねえねえ、お兄ちゃん。何？今日さ、家帰る前にちょっと町に寄り道しようよ。ねえ、お前さっきお父さんがダメって言ってただろ。聞いてた？でもさ、修行終わって疲れたしさ、なんか甘いものが食べたいんだよ。甘いものは。お兄ちゃんもさ、団子食べてくない？美味しいお団子。ちょそれはちょっと食べたいけどさ。まあちょっと団子食べて帰るだけだから大丈夫だよ。ほら行くぞお兄ちゃん。来ないの？いや、来ないっていうの？いや、わかった、今回だけだからケアだろ。これも行くよ。さすがお兄ちゃん、団子団子。まったくもう、こんなところお父さんに見られたらどうなるかな。うん、ま、おいしい。ちょっとお兄ちゃん、そうやってさ、俺は反対したけどみたいな感じの言い方してるけどさっきからうまいって声漏れてるからね。だってめちゃくちゃおいしいんだもん。やっぱ修行終わりの団子が一番おいしいんだからね。ね、うまいね。でもさ、ケナ太郎、あんだけお父さんがダメって言うってことはさ、なんか町には危ないことがあったりするのかな。そうなのかな。ま、もしさ、なんか危ないことがあっても、俺たち修行してるんだから、この刀で、あの、トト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 トお前、ちょっとこっちだよ。お前こっち見ろ。どこだどこだどこだ、どこから声がするんだ。どこ、あれじゃない、なんかいる。誰だ。え、お前
前、その剣まさか人斬り浅右衛門の剣か？え？人斬り浅右衛門？確かにお父さんの名前は浅右衛門だけど、なんだ？え、人斬りってどういうこと？いやいや、多分人間違いだよね。この町に浅右衛門は一人しかいないから間違いなわけないぜ。お前たち、お父さんが浅右衛門って言ったか？うん、言ったけど、俺たちのパパ浅右衛門だもんね。そうだよ。うわー、人斬り浅右衛門の息子でー、イエーイイエーイ。ちょっと急になんだよ。まさかお前、お父さんの仕事も知らないのか？もう何がなんだかわかんないって。気になるならお役人様の屋敷に行ってみるがいいよ。お役人様の屋敷？そんなことよりお前たち人斬りが映るから。人斬りが映る。人斬りの息子は早くこの町から出てけ。ちょ、なんか石投げられるんだけど。どうすきゃだろう。ちょっと一旦逃げろ。逃げる。どういうこと？いや、一体どういうことなんだ。てかさ、そういえば俺たちさ、さっきも言ってたけど、お父さんの仕事って知らないよね。え、お父さんの仕事気になるならお役人様の屋敷に行ってみろって言ってたけど。見に行ってみる？行ってみよう。なんか、人斬り浅右衛門とか言ってたことの意味がわかるかもしれないし。そうだね、行ってみるか。役人様の家はこっち側にあった気がするんだよな。はい、こっちこっち。いやー、着いた。ここがお役人様の屋敷だ。お父さん一体こんな場所で何やってんだろう。バレずに行ける。あ、待って、でもお兄ちゃん、あそこなんか見張りの人がいるから入れないよ俺たち。門からは入れなそうだね。ちょっとあっちは？あっち側か。なんか登れそうな場所とかあればいいけど。どう？この木箱、登れ、こっちこっちこっち。おお、そんなとこに。はい。あ、登れた。これで中見る。静かにしてお兄ちゃん。はい。見えるかな。見える？ケンタロウ。お父さんいた。お父さん。どこ？え、待って。何？その方の人たちはいつ見てもあっぱれである。いえ、これが私の仕事ですから。え、ケンタロウ待って。あれ、あの人首が。まさかあれお父さんがやったの？てかお父さん今これが私の仕事って言ってたよね。さっきあの子がさ言ってた人斬りってまさか。なんでお父さんがこんなことしてんの？いやいや、わかんないよ。けどこれってあれだよ、処刑ってやつじゃない？そんな、お父さんがこんな仕事してるなんて。とりあえずさ、お父さんが帰ってきたら話聞いてみようよ。今ちょっとここにいたらバレるから。お父さんそろそろ帰ってくるかな。どうだろう。時間的には多分そろそろだよね。ふぅ、ただいま。あ、お父さん帰ってきた。はい、お帰りなさい。ん？どうした？お前たちなんか元気がないようだが。お父さん、あんなこと一体何のことだ？いや、実は俺たちお父さんの仕事見ちゃったんだ。わしの仕事を？そうか、お前たちお役人様の家を覗いたんだな。うん。お父さんが人を斬ってるなんて最低だよ。そうだよな。刀の訓練ばっかりするから俺はてっきり偉い人を守るようなかっこいい仕事をしてると思ったのに。でもな、聞いてくれ二人とも。この仕事も罪人を苦しまないように裁いてやるという大事な仕事でな。そんなことどうでもいいよ。ちょ、俺たち人斬りの息子だって知らない奴に町で石投げられたんだからな。こんな家ポン出てってやる。俺はお父さんの息子でもなんでもないんだ。この人斬り。ちょ、おい。ああ、ケナだろ。おい、待ってくれ。ケナス言う。すまんな。いや、お父さん、実はな、もう一個今まで隠してたことがあるんだ。もう一個まだあんの？実はお前たちはな、捨て子なんだ。俺の実の子供ではない。それはまあなんとなく分かってた。だって全然似てないし、あいつに限っては水色だし。俺とお前たちは血がつながっているわけではない。うん。だからもううちからは出ていけ。ケナ太郎と二人で仲良く暮らすんだぞ。ちょっとそんな、でも俺は。さあ早くケナ太郎を産んだ。あの子が一人になってしまうだろう。ええ、わかった。ちょ、待ってよケナ太郎。どこ行ったんだよ。どこだ？あ、いたケナ太郎、ケナ太郎。いや、俺さっきお父さんから聞いたんだけどさ。なんだ、じゃあ俺
お父さんの息子だからって石投げられなくてもいいってことだ。もう剣も捨てて、ま、そうだ服も変えて別の人間として暮らせばいいんだ。え、でもさ、キャドロ、それでいいのかな。だってさ、人斬りの息子なんて嫌じゃん。いや、そうかもしれないけどさ、捨て子の俺たちをここまで育ててくれたのはお父さんだし。いや、それはそうかもしれないけどさ。ねえ、ちょっと明日さ、お父さんの後つけてみようよ、もう一回。俺たちがなんか勘違いしてるだけで、お父さんの言う通り、もしかしたら立派な仕事なのかもしれないよ。明日だけだからね。よし、じゃあちょっと明日お父さんの後をつけてみよう。そろそろお父さん出てくるかな。はぁ、あ、来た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 。今日も仕事か。それにしても一人で住むには少し大きくて寂しい家だな。なんかすごい寂しそうだね。とりあえず今日はこのままついてってみよう。よしよしよし、この奥だこの奥だ。ん、なんだこれ。ここはあれだね、お寺みたいだね。まさかお寺でも人斬りの仕事してるのかな。どうなんだろう。ちょ、ついていこうついていこう、早く早く。うん、あ、いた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 。なんか入ってくよ。なんかお辞儀して入っていった。なんだここ。なんだここ、お墓かなんか。あ、いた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 。よいしょと、新しい花を添えて。何してんだお父さん。お墓の掃除をしてるみたいだね。ほんとだ。浅江もん、あ、いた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 。いや、いつもお疲れ様です。ああ、住職さん、おはようございます。すいませんね、お花の取り替えも掃除もしてもらって。いえ、犯罪人のお墓だと言ってお墓参りや掃除に来ない親族の方も多いですからね。いや、それにしても処刑人という辛い仕事をなさるあなたがこんなことまでしなくても。いやいや、最後に手をかけるのはわしですから。そうですか。よし、じゃあわしは次の仕事に行きますので。じゃあ頑張ってください。ありがとうございます。やばい、くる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 、消えたろ。隠れろ。隠れてる。壁の振り、壁の振りだ。あ、来た来た。あー、よし、バレてないバレてないバレてない、バレてない。いた。いや、お父さんこんな仕事までしてたんだ。自分が手をかけるからってこんなことまで。やっぱりただ人を切るだけの仕事じゃないんだよ。待って、そんなことよりやばい、早く追いかけないと見失っちゃうよ。ちょっと待ってよ、早く行こう早く行こう。あ、いたこっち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 。この絵入った。いや、あっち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 。何しに来たんだ。ん、うん、あそこの家に入ったみたい。こんなところで何するんだろうね。あ、こっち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 、この窓から覗けるよ。あ、いたよいしょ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 。なんか料理してるみたいだけど、お昼ご飯でも作るのかな。とりあえず長くなりそうだし、完成するまで待ってよっか。うん、待ってるか。よし、今日はだいぶ時間がかかってしまったが、やっとできたぞ。それじゃ配りに行くぞ。よいしょ、これを持って。いや、みんな喜んでくれるかな。おー、ちょ、起きろキャンタラ、起きろ。うわ、お兄ちゃん、お父さん、なぜここに。俺たち寝てしまってたよ。そうだ、今俺たちお父さんの仕事追いかけてたんだった。どこ行ったの、お父さん。どこかに、ん、見失っちゃった。待って、あそこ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 、目の前、そこ。あ、ほんとだ、あれだ。何してんだ。これで完成。お、おい、ケナスにケナ太郎、こんなところで何をやってるんだ。お父さんこそこんなところで何やってんの。ああ、これか。これはな、貧しいことが理由で盗みが増えててな、これ以上そんなことをする人が増えないようにご飯を配ってるんだ。そんなことまでしてるの、お父さん。お父さん、こんな頑張ってるのに俺たちあの場面だけ見て。お父さん、ごめんなさい、ごめんなさい。なんじゃ、どうしたんだ。いや、実は今日一日さ、ケナ太郎とお父さんの後をつけてて。そうじゃったんか、気づかなかったよ。もう俺、お父さんの仕事バカにして本当にごめんなさい。俺、あの家に帰っちゃダメかな。もちろんいいよ、私こそたくさん隠し事をしててすまなかったな。俺、お父さんの後つけるように頑張るよ。じゃあ俺もお父さんみたいに人を思いやれる人になるよ。ありがとな、二人とも。ケア太郎、俺たちもさ、明日からこの料理配るのとかさ、あのお墓きれいにするの手伝おうよ。うん、そうしよう。よし、じゃあまずはこの料理を全部配るぞ。よし、配るか。その前にさ、うん、お腹減ったからちょっと一つだけつまみ食いしてもいい。え、いいの。ほらほら、
これは貧しい人にあげるんだ。配り終わったら家で美味しいご飯作ってやるからな。うわー、よーし、張り切って配るぞ。配ろう配ろう、みんなのために配ろう。イエーイ。